11章マルベリー攻略戦。みんな集まってくれ。新しい作戦の説明をする。今回の制圧対象はガリア北部海岸地帯だ。工業地帯があるガリア北部海岸沿いには帝国軍の防衛陣地が敷かれている。第7小隊は敵防衛陣地の一つマルベリー海岸の攻略を任された。作戦地図を見ると砂浜の奥は切り立った断崖のようだな。砂浜から断崖を抜けると急勾配の坂がある。その坂を登って敵拠点を制圧するんだ。拠点へと続く道は狭いから、今回の戦いでは歩兵の動きが鍵となるはずだ。しかし断崖には複数の銃座が設置されていて、簡単には歩兵を通してくれなさそうだな。あたいたち歩兵に何の遮蔽物もない海岸を銃撃を避けながら走り抜けろってことかい？それじゃあ歩兵の命はいくつあっても足りないじゃないか。文句を言うんじゃねえ。俺たちは軍の兵士だ。安全な作戦なんてねえんだよ。たとえ危険だろうと、俺たちにはそれを遂行するしか道はねえんだ。そんなこと分かってるけどさ。確かにまともに進んだら歩兵は玉の雨にさらされてしまうだろう。ウェルキン、いつものひらめきみたいに何かいい作戦はないの？いつも妙案が思い浮かぶわけじゃないからな。何か敵の目をくらますような方法があればいいんだけど。敵の目をくらます。やれやれ、気が重くなってきたよ。みんな元気出していこうよ。明日はせっかくの精霊節じゃない。精霊節に出撃した俺たちもつくづくついてねえな。まあやる前から不安になっても仕方ない。俺たちにやれることをやろうや。あれを使えば歩兵を救うことができるかもしれない。そういや明日は精霊節って言ってたな。今年はそんなこと忘れてたぜ。ちょっとちょっと、あなたたちは精霊節の由来を知ってる？由来？好きなやつに贈り物をする日じゃないのか？なんなん。精霊節はガリアに住んでいる妖精や精霊たちが愛を交わす日とされているの。精霊節に好きな人に贈り物をする習慣はそれにあやかってのものと言われているのよ。もともとは恋人に限らず大切な相手に贈り物をする日だったらしいがな。ビンゴ、その通りよ。あなた、こわもてなのに物知りなのね。お褒めに預かり光栄だが、こわもてじゃなく精悍と言ってもらえんかね。ラルゴさん、ロージーさん、ちょっといいですか？おう、お前がサロンに来るなんて珍しいな。どうした？これを受け取ってもらえますか？これはあの時の。この人形はダルクスに伝わるお守りなんです。ダルゴさんとロージーさんにお渡ししたくて。なんで俺らに？私、お二人とずっと
仲良くなりたかったんです。意見が分かれる時もありましたが、たくさん助けていただきました。精霊たちにあやかって大切なお二人と親しくなることができればと思ったんです。そうか。実はな、俺もファウザンでいろいろと考えさせられた。それによ、なんだ、俺もお前とはもっと話をしてみたいって思ってたんだよ。お前は年の割に落ち着いてて頼りになる。まあ頑固なのがたまに傷だけどな。人形、ありがとな。これからもよろしく頼むぜ。ラルゴさん、ありがとうございます。あたいは受け取れないよ。お前な、子供じゃねえんだからいい加減意地張るのはやめろよ。うるさい。あたいはダルクス人からのプレゼントなんて欲しくないんだよ。そうですか。それじゃあ私はこれで失礼しますね。ちょいと俺も失礼するぜ。お前、今までのこと謝りたかったんだろ。素直にそう言えばいいじゃねえか。うるさいな。分かってるよ。分かってるけどさ、いきなり変わるなんて器用なゲートできやしないんだよ。マルベリー海岸か。何かいい作戦はないかな。メルキー、ブギー、どうしたんだい。顔と服が真っ黒だよ。うん。まあそれは置いといて、私メルキーに見せたいものがあるの。いい？私の手をよく見ててね。これはマダラワタリチョウじゃないか。ヨーロッパ大陸を移動する珍しいチョウだよ。こんな時期にガリアにいるなんて。珍しいチョウチョなの？ワタリチョウと呼ばれて一箇所にとどまらない性質だから遭遇できる可能性が低いんだ。僕も何度も採取に出かけたけど一度も出会ったことがなかったんだよ。喜んでもらえたかな。もちろんだよ。ありがとうアリシア。それにしてもこのマダラワタリチョウどうしたんだい。私とハンスが捕まえたんだ。ブギー、アリシアとハンスが。もしかしてその汚れは。私虫取りなんて初めてだったから真っ黒になっちゃった。ほら、明日は精霊節でしょ。何かウェルキンにプレゼントしたくって。ウェルキンが一番喜ぶものは何だろうって考えた時に思いついたのがこれだったの。そうだったのか。あんまりロマンチックじゃないけど喜んでもらえたみたいでよかった。こんなに真っ黒になって。ありがとうアリシア。貴重な蝶が見られたのも嬉しかったけど、アリシアの気持ちが嬉しいよ。本当に？うん、ありがとう。ねえウェルキー、精霊節に好きな人にプレゼントを贈るとうま
く行くって言われてるんだよ。私たちもうまくいくといいな、なんて。え？そうだね。イサラ、ロージーも悪気はなかったと思うぜ。はい、それは分かっているのですが、ダルクス人がみんなと仲良く暮らしていくのはやはり難しいのでしょうか。まあ慌てなさんなって、ゆっくり仲良くなっていけばいいじゃねえか。そんな簡単に人は変われないさ。でも変わらないものなんてないだろ。そうですよね。ゆっくりでも変わっていけますよね。おう、だからあまり気にするな。明日の戦いのこともあって気が立ってたのさ。明日？そうだ、作戦のことを兄さんに伝えなくては。作戦って、お前さん何かいい手を思いついたのか。私が試作していたものを改良すれば歩兵を援護できるかもしれないんです。私、兄さんに相談してきますね。失礼します。おい、イソラ。ああ、行っちまった。あいつらやっぱり兄弟だね。何かにのめり込むところがよく似てやがる。おい隊長、結局どんな作戦で行くんだ。今回の作戦については昨晩イサラから提案を受けているんだ。そういえばイサラはまだ来ていないみたいだけど。遅くなりました。兄さん、完成しました。間に合ったか。はい、この煙幕弾があれば歩兵の皆さんを助けることができるはずです。煙幕弾？戦車から発射できる新しいタイプの砲弾だよ。殺傷能力はないけど広範囲にわたって発煙するんだ。煙幕の中を走り抜ければ敵に見られずに移動できる。お前さん、朝までこれを作ってたのか。寝てないんだろ。私、第七小隊のみんなが好きです。アリシアさん、ロージーさん、ラルゴさん、ザカさん、兄さん、それからハンス。誰一人死なせたくないんです。この煙幕弾が少しでもみんなを守ってくれれば嬉しいです。イサラ、あんた。イサラ、やるじゃねえか。これがありゃ百人力よ。うん、安心して戦える。ありがとう、イサラ。よし、準備を急ごう。第七小隊、出撃する。それでは本作戦を説明する。
では本作戦を開始する。この戦いの勝敗は諸君らの双剣にかかっています。マルベリー海岸の防衛陣地を叩くぞ。第七小隊出撃する。ここがマルベリー海岸か。確かにこの砂浜は歩兵が身を隠す場所がないな。兄さん、煙幕弾は敵を狙うのではなく地面や障害物めがけて発射してください。命中した場所を中心に煙幕が張られます。わかった、やってみるよ。俺のシャムロックは煙幕弾に対応してないが、その分派手に暴れてみせるぜ。そうか、ザカは今回が初めての戦闘だね。よろしく頼むよ。ああ、任せとけ。帝国の奴らに一泡を吹かせてやるぜ。よし、行くぞ。兄さん、煙幕弾の煙幕はしばらくすると消えてしまいます。あと、榴弾や手榴弾、対戦車装の爆風を受けるとその瞬間に消えてしまうので注意してください。わかった、気をつけるよ。命を粗末にするな。よし、海岸を突破したぞ。敵の機関砲の脅威から一旦逃れられましたね。私の出番ね。そこ！うん。作戦終了。敵拠点を抑えたぞ。イセラ。ロージーさん、どうかしましたか？これ、役に立ったよ。その人形、持っていてくれたんですか？あんたがお守りだって言ったんじゃないか。人形のお返しをしなくちゃな。あんた、何でも欲しいものを言ってみなよ。そうですね。私、ロージーさんの歌が聞きたいです。え？あたいの歌？はい、歌が好きだっておっしゃってましたよね。ロージーさんの歌聞いてみたいです。わかった、約束するよ。イサラ、伏せろ。おい、イサラ、死んじゃダメだよ、イサラ。あたい、まだあんたにありがとうを言えてないじゃないか。握手できましたね。くそ。ごめん。
なさい、兄さんの夢叶えてあげられなかった。僕の夢、いつか空を飛びたいって言ってたでしょ。兄さんと一緒に飛行機で空飛びたかった。きっと一緒に飛べるさ。イサラ、君の願いは僕たちが叶えていくよ。今日はあんたに歌を聴かせたいんだ。あたいからのお返し、まだだったろ。あたいの歌聞いてくれよ。あなたの静かな微笑み、ふるさとから届いたぬくもり、同じ夢を誓う。